30センチほどの穴が開いてますね。こちらを修理してせめて80分ぐらいかかって板なんですけど、相当長いですね。ここへ動物がみんな入ってる。こう押さえてみる。この通り動物が入ってる。この辺りすっぽんぽんで平気で両面テープ壁にさ乗るちゃんとこの時貼っていくこの動物の貼るところへ貼らないと。4ミリぐらいの20個だ。これでいっぱいに見るから車がコロがついてる。ドアがあったり引きづらいのがこのようにこういう差しのものこれだけに見えますね。Please hang up and try again.